はいどうもこんにちは、たちです。やりますか、今日も一日脳のリミット外してワクワクだらけにしていきましょうと言いながら、もう夕方なんだよ、今日はね。今日この後はお寿司を食べに行きます。あの某外資系生命会社の生命保険会社のあの方とお友達なんで、遊び友達なんで、悪いことしに行くんだよ、2人で、3人で、男3人で。悪いことなんかしねえよ、別に。お寿司食い行くんだよ。まあいいや、それはどうでもいいや。その後はビザールに行こうかな。バルク東京に行っちゃおうかな。どっちに行っちゃおうかな。あ、その後どうでもいいね、ごめんね。遊びに行きましょうね。ご縁があったらね、一緒に。よし、行くぞ。今日の名言はどの辺で行ってみますか。この辺で行ってみますか。前の方行ってみてよ。読書のすすめ、ソクラテス。哲学者ギリシャ、ソクラテス。本をよく読むことで自分を成長させよ。本は著者がとても苦労して身につけたことをたやすく手に入れさせてくれるのだ。あ、なるほどね。そういうことだね。これも本のみならずだよね。セミナースクールもそうだよね。だってさ、まあそうか、俺もいろいろスクールをやらせていただいております。ここ2年ぐらいなんだか楽しくていろいろ作っちゃってます。でもさ、それはさ、俺がアイディアの力を25年間かけて手に入れたんだよ。このアイディアを生む力っていうのは、テレビの世界の一応ヒットとブームの最前線で25年間泥みたいに働いてきたんだよ。バカみたいに働いてきたんだよ。その結果手に入ったんだよ。それをもう超短期間でお渡ししてるよ、みんなに。そういうことだよ。だから読書のみならず人から物を教わるのはいいことだよね。うん、25年間、本当に俺25年間かけてちょこつこつやっと身についたことをものすごく短時間で教えている。あの 100% 全部伝わってはいないと思うけどね、もちろんね。うん、でもそこから感じ取れて 100% 受け取ってくれる人もいる。 100% 受け取ってもらわなくたってもう半分受け取ってもらうだけですっごい武器になる。これは自信がある、うん、だと思いますね。そう考えると俺最近人から教えてもらってねえな、ちょっとよくねえな。ここ1、2年お教えするばっかりで、人からちゃんと本格的に何か教えてもらうことってここのとこねえな。まあいいんだけどね、俺はもう今アウトプットの時間帯だと思ってるから、ずーっとまあいろいろね、インプットアウトプット繰り返してきて、ここはもうインプットよりアウトプットの時間帯だ、時間帯っていうか人生の中のタームだと思ってるから、あ、アウトプットに専念してるけど、もちろん日々細かいインプットはしてるよ。でもちょっと本格的なインプットはちょっとした方がいいね。俺も誰に何を教わろうね。なんかワクワク教えてくれる人いないかな。なんかね、なんか俺の周りでさ、こんな実名出していいのかな、あのミスター X って人に教わるっていうのがなんかちょっと周りの人がブームでさ、みんな高いお金払って教わりに行ってるんだけどさ、なんかそんなのでそんなのって言っちゃいけないけど、みんながやってることと同じことやんの嫌だしな。どっかいねえのかな、山の中にこう仙人みたいなさ、もうちょっと半分神になってるなみたいな人いねえかな。ちょっとそういう人の本物がいたら教わりに行きたいね。まあなんかいい情報あったらください。また言うとなんか変な情報がいっぱい来そうだな。まあいいや、まあいいや。いや、そんなものに限らずね、サルサダンスとかちょっと習ってみようかなと思ってるんだ最近。サルサダンスっていい、よくない、なんかよくわかんねえな。こないだサーフィンも初めて一回一日だけ習ってみたんで、ちょっと楽しかったよ。なんだっていいや、なんか学ぼう、なんか学ぼうね。よし、やっとこう。よし、このメルマガ、この動画を見てくださっている方で、まだ俺のところに学びに来たことない人は来い、教えてやる全部ね。そしてまあ別に俺のところに来なくてもいいけど、いろんなことを貪欲に学んでいきましょう。よろしくお願いします。私でした。